中にねメッシュが使われてないんですよ。サイズ選びちょっと注意してほしいなということがありますので、このバギーズコットンでねやっぱちょっとデメリットがあって何か、はい、本日はですねいよいよ出ましたバギーズコットンのこちらご紹介していきたいなと思います。ということで2023年今年から初めて出てきましたこのオーガニックコットンのやつ、まあ、オーガニックコットンじゃないけどコットンを使った、バギーズショーツの、まあ、コットン版ですよね。バギーズショーツだったらナイロンとか、化繊が使われてるんですけども、それの、コットンバージョンというのが今回出ました。で値段がちょっとね割高になっておりまして、お値段がですねこちら14,500円ということなんで、まあ、バギーズショーツ8,000円ぐらいなんで、2,000円ぐらいだから 30% ぐらい高いんですけども購入させていただいたんですが、これねタイトルにある通りちょっとサイズ感気をつけてくださいっていうのも、僕ね普段はバギーズショーツは全部 S サイズで購入してるんですよ。で SS バギーズロングも S サイズで、まあ後で履きますけどバギーズナチュラルも、これは確かこれ M サイズですね、 M サイズで購入してますが、バギーズショーツとバギーズロングに関しては S で OK、 でもバギーズナチュラルとバギーズのこのコットンに関してはワンサイズ上上げております。っていうのも、これやっぱりサイズ選びちょっと注意してほしいなということがありますので、まあ、それはね後々お話しするとして、まず変更点としてはどこが変更したのかっていうのをね見ていただきましょう。ね着丈に問題が結構あってですね、あの丈皆さん気にしますよね。バギーズショーツやとちょっと短すぎるということで、バギーズのこのコットンバージョンは、少し長いんですよ。バギーズショーツが5インチっていうかなってて、バギーズロングが7インチなんですよ。で果たしてじゃあこっちの今新しく出たやつは6インチなんですよね。だからショートまでは短くないしロングほど長くないっていうちょうどいい塩梅で作られているというのがこの6インチなんですよ。まあ要は幻の6ですよね。今まで7は長いし5は短いで言うたけども、ちょうど6が欲しかったっていうところで出てきたっていうのがいいんですけども、このウエストのところがねやっぱりちょっとゴムが広めに設定されていると言いますか、ちょっと太めに設定されている以外で言うと基本的な違いってないんですよ。パッて後ろ見ても、まあ、ポケットが右ポケットのみあって、これにはちゃんとフラップとボタンが採用されてたりだとかっていうことなんで、基本的な違いはそこまでないんですが、中にねメッシュが使われてないんですよ。だから普通のコットンショーツっていうイメージですよね。でこのコットンショーツなんで、バギーズのコットン版っていうよりかはどっちかっていうとグラミチに僕からして近いんですよ。グラミチっぽいなっていう、触ったらねこれグラミチやないかいと、どう見てもグラミチやないかいというふうに思うんですけども、これで黒い紐を垂らしてみてください。それこそグラミチやないかいって多分なると思うんですけど、それがグラミチにちょっと似てるかなというようなイメージはありますけども、まあそんなことで、一回履いてみたいなと思います。ちょっと上白やった辺から黒に変えましょうか。はい、とまあこんな感じですね、いかがでしょうか。サイズもねそんなバカでかいって感じはないと思うんですよ。でもワンサイズ普段より上げてるんですけど、 S も履いたんですよね。 S も履いたんですけどなんかねちょっとちっちゃく感じたんですよね。でパターンとかにはそんな違いないんですよ。そのサイズのディティールとかパターンとかパターンなからしても多分あんま変わらへんと思うんやけど、やっぱ生地が違うっていうところと、あとコットンとか、まあ、このバギーズナチュラルもそうですけども、麻とかヘンプとかっていうのは縮みますよね。洗ってたらどんどん縮んでくるってことを考えると、多分ワンサイズ上、普段履いてるバギーズショーツロングからするとワンサイズ上でちょうどいいと思います。で今新品状態やったらちょっと緩いぐらいなんですよ。これ緩ないかって思うけども、多分これで洗っていくとちょうどいい感じ。このバギーズナチュラルもそうで、まあ、結構これ洗ってるシワがもう出てやってますけども、こうやっぱ天然繊維はどうしてもデメリットとしてシワができるんですよ。だからまあこれバギーズナチュラルもそうやし、このバギーズのコットンバージョンも絶対シワはできます。誰が何と言おうと天然繊維はシワができやすいっていうところがデメリットであるので、旅行とかで持っていくってなってきたらやっぱりバギーズショーツロングがいいんやけども、まあ、普段のこういう風合いちょっと出していきたいってなるんやったらね、この色味っていうかこのきなりっぽい色味で天然繊維の素材の雰囲気ってやっぱ出ないんで、ポリとかナイロンとかやったらね、だからまあこういう天然繊維のね魅力はあるかなと思いますし、あとはなんかそのね環境にも対してこのまあオーガニックコットンになる前のやつを採用しているので、まあ後々この辺もねオーガニックコットンになるような畑で作られたバターが採用されているので、ちょっとマニアックな話になるので、それはまあジャパンメディアのチャンネルでまた喋りますけども、まあそういったものによって、まあ、このバギーズコットンがね仕上がってるかなと。じゃあ次はね、バギーズのショーツを履いてみましょうか。でどれぐらいのサイズ感の違いがあるか見てもらいたいなと思いますので、どうぞ。はい、とまあいかがでしょうか。やっぱ丈はちょっと短いですね。5インチと6インチってやっぱりどれぐらいだろう、1センチぐらいやっぱ違うんかな。で7インチまでになると多分2センチ以上は変わってくると思うんですけど、やっぱり見た目の雰囲気ね相当変わるかなと思います。まあ、サイズがちっちゃくなったっていうのもそうなんやけども、サイズはねどっちかというとこの腰回りかな、あんまり丈がそんなにビロビロに M サイズから L、 L から XL ってなんて変わるわけじゃなくて、まあ、やっぱ横幅のゆとりがちょっと変わってくるかなと思うんですけども、まあ、これが S ですねのショーツで、次 S のロングが入ってまあこんな感じなんで、やっぱりちょっと長いですよね。まあ、これがちょうどいいっていう人もいてるやろうし、さっきに比べると長いですけど、まあ、サイズのこの辺の、
腰回りっていうかな、お尻回りとかっていうのは別にまあそんなにさっきのショーツと変わらないですけど、まあロングはこんな感じです。次はバギーズのナチュラルですね。これに関して選択してるんで多分ちょっと縮んでるんですよ。だから M サイズなんですけど今の S とあんま変わらんとは思います。ハイトもこんな感じですね。やっぱりまあちょっと縮んでる感もありますよね。その M サイズほどでかくはなくて、最初もっとでかかったんですけど、やっぱ洗ってるとこうまあ縮んできたかなという印象はありますし、あとまあやっぱリネンやからねシワなりやすいですよね。まあその辺は仕方ないかなということで、いろいろ見ていきたいなと思うんですけども、じゃあこのバギーズコットンでね、やっぱちょっとデメリットがあって何かというと、水陸両用じゃないんですよ、まずね。っていうのもこのコットンとかでコットン 100% 水吸ったら相当重たいんで、重たくなるってことはずれてくる可能性あるじゃないですか。まあ、だからウエストを多分広くしてるというか、分厚くしてると思うんですけど、水陸で考えるとやっぱりこっちのが向いてるのでね、バギーズショーツとかバギーズロング、なんでかというとナイロン素材とかっていうのは基本的にやっぱり乾きも早かったりするんで、コットンはねちゃんと汗吸ってくれるのはめっちゃいいんやけど、重たくなるので、まあちょっと水陸両用にはあんまり向いてないなっていうような感じで、次のデメリットとしてはやっぱりシワになる。洗ってると間違いなくシワになってくるので、まあ、その辺はね、まあ、アイロンで伸ばすとか、あと洗った後干すときにパンパンちゃんとしてシワ伸ばしてから干してあげたらまあマシやと思うんですけど、このあたりって何にも考えんでも洗えるじゃないですか。で適当に干してもシワってなくなってるでしょ。でそれ考えるとやっぱ旅先とかで持っていくってなったらこっちで、日常とかで履く、街とかで履くやったら全然バギーズのコットンでもねいいんかなっていうところが違いになってくるかなと思います。まあ、僕とかはもうシワとかになってもめんどくさいからもうそのままにしてるんですよ。だからこのバギーズナチュラル見たら分かるでしょ、シワシワでしょ。これ女子が言う清潔感のない男子嫌いって言ってるこれですわ、まさに。そんなシワクシワのバタゴニアかノースかなんか知らんけども、せっかくそんなええブランド履いててもシワシワの兄さん嫌やでって思われますのでね、その辺は皆さん気をつけてください。カラーについてはこのオフホワイトみたいな色以外にもイエローとかあとピンクとかもあって、イエローはね色味だけで言うとこのバギーズショーツとあんまり変わりませんでした。だからちょっと派手めな色が欲しいっていう方は全然それでもいいかなと思うんですけども、まあ、そういったところでね、まあ、まずサイズ感的にもちょっと上がいいんちゃうかなっていうことで、まあ理由としてはねやっぱコットン使ってるからっていうところで縮みがどうしても出ちゃうので、まあ、その辺考慮してワンサイズ上げるか、もしくは同じサイズやけども洗っていくとちょっと縮むことは考慮しながら、買うっていうのもいいやろうし、あとまあ丈の長さですよね、6インチが良かったっていう方からしたらもうドンピシャやと思うので、そういうのが出てきたりしましたよと。で動きやすさに関してはね、やっぱ丈が長くなればなるほど動きにくいんですよ。要は突っ張るからここでグッと突っ張ってくるから、やっぱ短ければ短いほど動きやすいんですけども、まあ動きやすさに関してはやっぱバギーズショーツの方が上やと思いますけどね。だから順番的にはバギーズショーツが一番動きやすくて、まあコットンの方は2番目かなと、3番目に動きづらいのはロングの方が一番動きづらいと思うんですけど、まあ、そんな足上げるシーンないから、まあまあ別に何でもいいっちゃ何でもいいんですけど、まあ動きやすさはそこまで大して違いはないかなと思います。でちなみにね、僕がね出してるショーツがあるんですけど、僕が出してるショーツがね紙ショーツと言いましてね、この和紙で作られてるショーツがあるんですけど、まあ、それも同じぐらいですね、だけで6インチぐらいなんで、バギーズショーツよりはこんな感じで少し長くて、でバギーズのロングに比べるとちょっと短く作られてるってことなんで、天然繊維がねいいって方はねぜひぜひこれ見てみてください。で最後に、厚みだけちょっと計測しておきましょうか。厚みがねどれぐらい違うかっていうと、バギーズロングから測りますね。バギーズロングが 0.3 ミリっていうことなんで、まあ、1ミリより下ですね、 0.3 ミリぐらいで、バギーズのショーツがこれも同じく 0.35 とかなんで、まあ同じ生地ですよね。でバギーズコットンはやっぱちょっと分厚いと思うんですけど、あでもそんなちょっとだけ分厚いぐらいですね、 0.4 前後っていう感じなんで、ちょっと気持ち分厚いかなっていうような印象です。それでちなみに僕の和紙ショーツも見ておきましょう。 0.33、 まあバギーズショーツ同じぐらいですね。で最後重さはちょっと測りがどっか行っちゃったんでね、まあここは今日は一旦これで終わりにしたいなと思います。はい、ということでね、まあ天然繊維のショーツもいいでしょうし、まあこういったバギーズショーツもね、相変わらずいいかなということで、本日はですねバギーズコットンは丸々感に気をつけろ、それはサイズ感ということになっていましたんで、ぜひ店頭でね試着されることをお勧めいたします。もしかしたらもう売り切れちゃってるかもしれんけど、早めにね見ていただければなということで、本日はですねそんなことになっていました。また別の動画でお会いしましょう。ありがとうございました。それは苦難の連続だった。日々寄せられる心ない誹謗中傷、それでも前を見続けた、それでも進み続けた。そしてポップアップ5大都市開催、お客様の笑顔を見るために、日本企業を盛り上げるために、そして新たな挑戦、ジャパンメイドやポップアップ2023